昭和21年、5人兄弟の末っ子として樺太に生まれる。昭和22年、一家は福島県勿来に引き上げる。神田錦城高校の柔道部で活躍。卒業後、講道館三鷹警察署などで稽古をし、大成高校柔道部コーチを務める。二十歳の時、左肩脱臼。これが致命傷となり、柔道を断念。暗い失意の日々が続く。そんな勝明を見かねた兄達夫の勧めで、極真空手の門を叩くことになる。極真空手入門後、持ち前の根性と努力で3ヶ月で緑帯、6ヶ月で茶帯を許される。前代未聞のスピード昇進である。勝明はますます空手に魅せられていく。朝4時半起床、12、3キロのマラソン、腹筋1000回、腕立て伏せ300回を毎日こなした。第2回極真オープントーナメント全日本選手権に初出場。しかし長谷川一之選手の左回し蹴りを受け KO 負けを喫する。この屈辱をバネに、なお一層の稽古に励み、第3回大会では見事優勝、さらに第6回大会で2度目の優勝を果たすのである。